踏切のそばに咲くコスモスの花揺らして貨物列車が走りすぎる。そして夕日に消えてゆく。14の頃の僕はいつも冷たいレールに耳を当て、レールの響き聞きながら遥かな旅路を夢見てた。思えば遠くへ来たもんだ。ふるさと離れて6年目。思えば遠くへ来たもんだ。この先どこまで行くのやら。